変わらないというのに、人の世とはこうも白露と泡のように儚い。裁きの雷、はっふっつっと。はっ。いらっしゃいませ。あら、旅人にパイも珍しいわね。それと錬金術師のスクロースさんもお久しぶり。うん、久しぶり。けど何度も言っているように、いくら出してもうちの店員の毛髪を買うなんて絶対ダメだからね。いや、マーガレットさん、今回はこの間の研究のために来たわけじゃないの。スクロース、前にキャッチテイルでどんな実験をしようとしたんだよ。私はただある推測を検証するために必要な素材を集めようと。うん、この話はまた今度にしよう。マーガレットさん、実は今回七星召喚のために来たの。七星召喚のことだったのね。今ちょうどその話をしてたところよ。最近七星召喚を目当てにキャッツテイルへ来る人が増えているの。だからそういったゲーマーたちにサービスを提供するためスタッフを配置しようと思っていてね。そういえば君たちも会ったことがあるはずだわ。会ったことがある？リトルプリンスよ。ほら、キャッツテールの猫がゲーマーの皆さんにサービスを提供するなんてぴったしだと思わない？うん、僕が翻訳しよう。
リトルプリンス様はこうおっしゃった。ゲーマーという呼び方はあまりにも範囲が広いから、カードで決闘に夢中になっている人のことはプレイヤーと呼ぶべきだと。まあいいわ。まだ紹介したことがなかったけど、こちらはプレイヤーたちにサービスを提供するリトルプリンスとジョインよ。なあマーガレットさん、それは違う。プレイヤー諸君を最強の使い手へと導いてくれるのはリトルプリンス様のみ。しかし一般のプレイヤーではリトルプリンス様の行動に込められた真意を理解できない。だから僕が間に入って交流しているんだ。僕はいわゆるリトルプリンス様の執事のような存在さ。お、また現れたな、動物の言葉がわかる人。動物でリトルプリンス様を一括りにするとは。リトルプリンス様は特別で唯一無二。今のはリトルプリンス様への冒涜だ。何でしょう。ジョインよ、俗世の凡人の目には我は普通の猫と変わらない。誤解されるのも常のこと。言い過ぎた。おっと、これは失礼した。猫と交流ができるなんて、言語中枢が改造されてるのかな。鳴き声一つでそこまでわかるのかよ。何せ僕は七星召喚という神聖な決闘を通してリトルプリンス様と心が通じ合ったからな。プレイヤーのみんなも決闘することで理解し合えるようになると信じている。七星召喚の決闘で心が通じ合うんだ。にわかには信じがたいな。七星召喚についてならジョインに、いやリトルプリンスに聞いてね。私が直々に説明してあげたいところだけど、もう日課の散歩の時間だから、リトルプリンスと一回遊んでルールについて教えてもらって。卓越した武者が敵の意図を見抜けるように、この手のことはトップレベルの我にふさわしくない。故に断らせてもらおう。とリトルプリンス様はおっしゃっている。お前がやりたくないだけだろ。じゃあリトルプリンスじゃなくてお前と遊んでやるよ。すまない。リトルプリンス様のような偉大なプレイヤーと出会ったその日から、僕の手はリトルプリンス様のカードを持つためにある。決闘はもうしないと誓ったのさ。リトルプリンスが嫌なら仕方ないわね。じゃあリオナちゃん。何？言っとくけど私今忙しいから。最近お店で七星召喚をやってる人がみんな何かしらお酒を頼むの。ゲームをするのに一番重要なのは理性を保つことだって、なんでわからないのかな。もう
ゲームもお酒もほどほどが大事なのに全く分かってないにゃ。なんというか、オーナーとしてはそういうニュースを聞けて嬉しいけど。ほら、ちょうど疲れてきたところでしょ。ちょっと休憩して、二人のお客さんに失声召喚のルールを説明してあげて。何が休憩よ、やだもん。それにだらしないおじさんが酒場で失声召喚をやるのをこのまま受け入れろっていうの？そしたらお店のお酒がますます売れて。モンドの酒造業がもっと繁盛しちゃうじゃない。モンドの酒造業を破壊するためにも、当面の急務は失声召喚がこの国で広まるのを阻止することにゃ。それは違う。リオナちゃんが言った通り、勝利するために理性を保つ必要があるのなら、そのために酒を飲む欲求も抑えられるはず。リトルプリンス様のおっしゃる通り。リオナさん、失声召喚を広めることは君のモンドの酒造業を破壊する夢を妨げるどころか手助けをするものだ。本当に？そういうことにしときましょう。ほらほら、お客さんたちが待ちくたびれちゃうわよ。バーテンダーの仕事はしばらくジョインに任せていいから。ジョインの身にはより重い使命が。バーテンダーの仕事ジョインに任せたわよ。わかった。うん、それじゃあそこの空いてるテーブルに移ろっか。リオナちゃんが待ってるから、彼女からルールを学ぶといい。リトルプリンス様はそうおっしゃった。僕もお客さんのためにお酒を作らないと。横で見学できないなんて残念だ。さて、ルールを知りたいなら、まずあなたたちが構築したデッキを見せてくれる？構築したデッキ？
対戦に使える基本デッキのことだけど。その顔、ちょっと、まさか手ぶらで七星召喚を勉強しに来たわけ？そうそう、お試しデッキ！早くお試しデッキを出してくれよ！そんなものないよ。基本のルールを勉強するなら、せめて切り替えるためのキャラカードが2枚ないといけないにゃ。そうだ、先日営業が終了した後にお客さんがキャラカードを何枚かカウンターに忘れてったの。それを貸してあげる。本当にいいの？数日経ったし、受け取りにも来てないから。でも、もしかしたらわざと置いてったのかも。ああ、持ってたのは、お客さんが取りに来た時に、いつでも出せるようにするためだからね。別にカードゲームが好きなわけじゃないから。よし、これでキャラカードが2枚揃ったな。ルールの勉強を始められるぞ。そうだね。どうする？早速今からルールの勉強をする？じゃあ先にテーブルをセッティングしとくよ。準備ができたら始めよう。早く七星召喚のルールを勉強しよう。ナンジラはまだ正式なプレイヤーではない。ルールを学び、ある程度のレベルに達してから挑戦しに来い。リトルプリンス様のおっしゃる通り。それに僕もバーテンダーの仕事がある。準備完了だね。七星召喚のルールを勉強しよっか。よし、じゃあ始めるよ。七星召喚の世界へようこそ。簡単に説明すると、七星召喚はキャラカードを使って相手の全てのキャラカードを倒せば勝利だよ。対戦が始まったら出撃キャラを1人選ぶ必要があるの。行こうか。まず毎ラウンド始まるときに8個の元素サイコロを振るの。これらのサイコロは元素力に相当すると言えるにゃ。
これを使って行動するの。ロールフェーズが終わったら真剣勝負の始まりにゃ。アクションフェーズに入るよ。アクションフェーズでは元素サイコロを消費していろんなアクションを行えるの。よく行われるアクションはもちろんキャラスキルを使用することにゃ。ないね。これで攻撃が1回終わったにゃ。アクションフェーズでは両者が交互にアクションを行うの。あなたがスキルで相手を攻撃したから今度は相手が行動することになるよ。そして相手の行動が終わったらまたこっちが攻撃する番。
これが万能元素サイコロだよ。あらゆるタイプのコストを払えるにゃ。これを使えばスキルの発動に必要な炎元素の代わりになるの。さあ、これで敵を一人倒したね。でもゲームは始まったばっかりだよ。覚えてる？勝利条件は全ての敵を倒すことなの。もうちょっと攻撃したいけどサイコロが足りないみたい。仕方ない、ここはラウンド終了をするにゃ。終了するとこのラウンドは何もできなくなるの。そして相手もラウンドを終了すると次のラウンドに入るんだ。さあ、新しいラウンドが始まるよ。新しいラウンドになったらまたサイコロを振ることになるの。十分な元素力があって初めていろんなことができるからね。うわー、運が悪すぎじゃにゃい。これじゃディロックのスキルが使えないよ。でも大丈夫。ここでリロールルールの登場にゃ。各ラウンドでは一度だけ不要なサイコロを選択してそれを全てリロールできるの。開始にゃ。先行は前回のラウンドで先に終了を宣言したプレイヤーになるよ。つまり前のラウンドで先に行動を終えたあなたがこのラウンドで先に動けるってわけ。よし、この機会にチャージと元素爆発も学んでいこっか。スキルを使用するたびにキャラは1ポイントチャージするの。ディルックのチャージがマックスになると強力な元素爆発を発動できるにゃ。でもチャージ完了まであと1ポイント足りないみたいだね。こういう時は通常攻撃を使ってみて。ディルックの通常攻撃を発動するには炎元素1つと任意の元素2つが必要なの。つまり元素スキルより通常攻撃は消費する炎元素サイコロが少ないってことにゃ。
早速高威力の元素爆発を発動してみよう。火炎よ、燃やし尽くせ。正式な七星召喚対戦では複数のキャラカードを使ってチームを組む必要があるの。そこで登場するのが2枚目のキャラカード、ガイアニャ。ガイアの各アクションには氷元素サイコロがたくさん必要だったニャ。氷元素ダメージを与えた後、氷元素付着が発生するの。おとなしくしやがれ。よし、敵に氷元素を付着できたね。あ、ついでに元素反応も学んでみよう。各種元素ダメージは敵に対応する元素を付着させるの。一つのキャラに特定の元素の組み合わせを付着させると元素反応が起こるにゃ。今相手は氷元素付着状態にあるでしょ。ここで炎元素のスキルを使うの。でも出撃キャラを切り替える必要があるね。あ、そうそう、各プレイヤーには1名の出撃キャラがいて、それ以外は待機キャラになるんだ。通常使用できるスキルは出撃キャラのスキルのみだよ。待機キャラのスキルを使うにはまずそのキャラを出撃キャラに切り替えないとだね。例えば今の状況でリルックのスキルを使うには彼を出撃キャラに変更しなきゃいけないの。任意の元素サイコロを使うことで待機キャラを出撃キャラに切り替えられるよ。行こうか。スキル発動と同じでキャラ切り替えを行うと相手が行動する番になるんだ。大半のスキルは出撃キャラのみ攻撃できるの。だから敵はリルックを攻撃するしかなかったみたいだね。さあ今はディルックが出撃キャラだよ。早速彼のスキルを使ってみよう。
氷元素付着状態の敵に炎元素ダメージを与えると元素反応妖怪を起こせるの。妖怪反応を引き起こしたらダメージはプラス2されるにゃ。これで一気に大ダメージを与えられるよ。七星召喚の元素反応ってすごいでしょ。次はキャラカード以外のカードの使い方を学んでいこうか。これらのカードはアクションカードと呼ばれているにゃ。各対戦が始まる前にデッキから5枚のアクションカードを引いて、それが初期手札になるの。うん、攻撃に使える元素サイコロがないにゃんて。リロールしても使えそうなサイコロがないね。でも大丈夫、こういった状況でもアクションカードをうまく使えば効率よく攻撃できるよ。アクションカードを甘く見ないでね。フィールドにいるキャラに各種支援と強化効果をもたらしてくれるんだから。例えばこれ、このアクションカードを発動するにはこれが2つ必要だね。このマーク見える？これは同じ元素サイコロっていう意味なの。あと他のカードにあるこのコスト、このコストはさっきのに比べて簡単だよ。任意の元素サイコロでいいんだ。また機会があったら説明するね。今はこのアクションカードを発動してみて。手札からアクションカードを出す場合、クイックアクションになるの。クイックアクションをしてもあなたの番は終わらないんだ。簡単に言うと、手札のカードを発動しても続けてアクションできるってわけ。ふん、目の前の敵で練習しよう。でもリルックの元素スキルには炎元素が3つも必要にゃ。今は1つもないね。けど大丈夫、ここでさらなるルール、元素調和の登場だよ。手札を1枚捨てることで元素サイコロを現在の出撃キャラの元素に転換できるの。このカードはしばらく使わないから、これを使って元素調和してみよう。欲しい元素サイコロが来ないと
思った通りに行動ができなくなる。でも七星召喚は手札の数よりも攻撃のリズムを保つことがかなり重要になってくるにゃ。こういう時はふふん、使わない手札をすべて元素調和で使っちゃおう。手札の発動と同じで元素調和もクイックアクションの一つなの。じゃあ続けて元素調和をして炎元素を3つ集めよう。よし、これで逆炎の刃を使うために必要な元素サイコロが揃ったね。白鉄の体験を装備してるから逆炎の刃のダメージがプラス1されるよ。最後のレクチャーだよ。正式な対戦では初期手札を調整することができるの。ミニの枚数の手札を山札に戻して同じ枚数だけ手札を引き直せるんだ。初期手札を確認したら、両プレイヤーは同時に初期出撃キャラを選ぶことになるにゃ。今回はヤバそうなやつが出てきたね。ふっ、さっさと倒しちゃおう。あなたの腕を見せてもらうね。最初は初期出撃キャラを選ぶところからだよ。面白いものを探しに行こう。サイコロを振る動作が様になってきたね。最後にちょっとしたテクニックを教えてあげるね。ズバリ、敵が何をしようとしてるか予測すること。つまり敵の行動意図を見切るのにゃ。うん、ここでそのラウンドの敵の行動意図が全て読めるようになるよ。ここには敵がこのラウンドで行おうとする行動が順番に表示されるの。それを参考に有効な策を練れば敵を簡単に倒すことができるよ。よし、これでチュートリアルは全て完了にゃ。
次は自分の力で勝利を勝ち取ってみてね。こいつはどうだ？行こうか。そうそう、言い忘れたことがあったにゃ。エンドフェーズごとにアクションカードの山札からカードを2枚引けるの。ちゃんと覚えておいてよ。元素サイコロと手札の力を十分に発揮したプレイヤーだけが勝利を手にすることができるんだから。
これが基本のルールだよ。どう？わかった？さっきのはチュートリアルの冒険挑戦モードね。七星召喚はそれぞれ3枚のキャラカードを使って対戦する決闘対戦と、特殊デッキで構成されたクエストの冒険挑戦があるの。でもルールは一緒だから、これさえわかってれば酔っ払いながら決闘したいとわめいてるおじさん相手なら十分かな。まだ細かいところまでは把握しきれてないけど、大体のルールは分かった。確かに詳しい説明だった。あの有名なキャッツテイルのバーテンダーにまさかこんな才能があるとは。うわ！いつからそこにいたの？ディオナが夢中になって説明していた時からだ。邪魔をしていなければいいんだが。いつ近づいたのか、それすらわからなかったぜ。もう、なんでこいつがここに？キャッツテイルも、モンドの酒造業の一部だ。当然、ワイナリーと協力関係にある。今日来たのは、マーガレットさんと商談をするためなんだが。あの人ならここにいないよ。マーガレットさんを探してるならさっさと出てってくれる？いや、構わない。急を要する商談じゃないからね。それよりも君たちがレクチャー用に使っていたそのカードの方が気になる。このカードはディルックのキャラカードだな。七星召喚については知っていたが、このカードを見たのは初めてだ。このカードは先日あるお客さんがキャッツテイルに来た時に置いてったものなの。でもあのお客さんカードで遊んでなかったみたいだけど。うん、どんな客だったか覚えているか？顔に眼帯をつけてない、肌が雪のように白い、真面目な表情で、お酒を飲むときには一言も喋らず、ずっと黙ったまま飲んでる、知らない人だったよ。全然知らないやつだから。なるほど、眼帯か。真逆のことを言おうとしたら緊張して口が滑っちゃった。ごめんにゃさい、護衛隊長。平気さ。それにあいつはもうそんなことを気にする暇もなくなるだろう。じゃあこのディルックのキャラカードは？大丈夫、ただ僕をイメージしたカードというだけだ。
でもまさかリルックさんも七星召喚を知ってるなんて。近頃流行りのゲームだからな。ルールも格別に面白いものだ。最近はたまにエンジェルズシェアのお客さんと勝負することもある。僕もそのつもりだったが、僕をイメージしたカードがキャッツテイルに残されていたのはいささか興味深い。そろそろ帰る時間だ。一度関係者にじっくり話を聞いてみないと。僕との決闘はしばらくお預けだ。ああ、じゃあ僕はこれで。行ってらっしゃい。見送りはしないから。護衛隊長。ガイアさん、何事もなければいいけど。そうだ、ルールも学んだことだし、七星召喚で一回遊んでみない？ルールを覚えたばかりの初心者同士で決闘対戦するなんて面白そうだにゃ。でも正式な決闘には3枚のキャラカードを揃えないとダメなの。3枚のキャラカードと30枚のアクションカード、これで一つのデッキが完成するんだ。じゃあ私をモデルにしたカードを使ってみよう。前に送られてきたカードの中に混ざってたんだけど、ルールを知るまで使い道がわからなかったんだ。でも今にしてみれば、これはスクロースのキャラカードだったんだね。これで私もあなたもガイア、リルック、スクロースの3枚のキャラカードが揃った。試しに決闘してみよう。うん、それじゃあ今から決闘を始めよう。冒険挑戦とは違って、決闘対戦はプレイヤー同士の真剣勝負なの。決闘対戦中、相手はアクションカードを使ってくるし、エンドフェーズで新しい手札を引くことにもなる。それから相手も元素サイコロを使って行動するから、行動意図が見られなくなるよ。早速スリルいっぱいな初心者対戦を始めてみてね。行こうか。
6308式ユニット。行こうか。サイコロとチャージを消費してスキルを発動する。7号式モジュール、面白いものを探しに行こう。こいつはどうだ？まだ調整す、そんな予想外の要素が。
風邪ひくなよ。さっさと終わらせるぞ。これ。用意はとっくにできてるぜ。さっさと終わらせるぞ。火炎よ、燃やしてくれ。お楽しみはこれから。同じキャラカードを使ったのに負けちゃうなんて。ルールをもっと熟知する必要があるみたい。対戦中の取捨選択が難しいね。二人の待機キャラの腕を全部出撃キャラにつけることができたらいいのに。そんなルールないから、スクロースさん。負けたら潔く認める、これもテーブルゲームのマナーだよ。うん、わかった。悔しいけど負けたのは事実だもんね。面白い対戦だったよ。スクロースも悔しがったりするんだな。もちろん負けるのは悔しいよ。それに研究の途中、実験がうまくいかないときは不安にだってなる。特にアルベド先生のような卓越した錬金術師が隣にいると思うと。錬金術やら実験やらはよくわかんないけど、悔しがるのは普通じゃない？カードゲームも一緒で、負けたらリベンジしたい、勝ちたいから腕を磨いてもっといいデッキを構築したいと思うんだよ。うん、技術、経験、それらを全て手中に収めて、そして勝ち取るのが七星召喚の一番楽しいところなの。
ずっと勝てなかったら？ずっと勝てなかったら落ち込むけど、負けてすぐ諦める人より負けてもめげずに頑張る人の方が立派でしょ？うん、リオナさんの言う通りだね。スクロースさんは十分強いよ。私から見たら普通の酒飲みおじさん8人分の強さだね。さっきの対戦はレベルが高かったにゃ。ありがとう。負けたのはちょっと残念だけど、七星召喚って確かに面白いゲームだね。ならよかった。また七星召喚を遊びたくなったらキャッツテイルに来て。私と遊んでほしいとかじゃないから、ただここの方が雰囲気がいいかなって。必ずまた来るね。よし、これで基本のルールは分かったよね。私もお酒を作りに戻らなきゃ。ジョインが美味しいお酒を作って酒場がこれ以上人気になったらまずいもん。ふん、モンドの酒造業を破壊するために私は忙しいの。後のことはジョインに聞いてね。なるほど。七星召喚のルールについてもう理解したか。ふふん、旅人もスクロースもオイラももう立派なプレイヤーだぞ。オイラはお前とスクロースがやってるところを見て十分理解したんだ。プレイヤーになるのはそう簡単なことじゃない。ナンジラの試練には続きがある。今はまだ真のプレイヤーとは言えないとリトルプリンス様はおっしゃっている。でも確かに七星召喚プレイヤー協会が認める正式なプレイヤーになるには試練をクリアしなければならない。なあ、難しくはないが、とにかくプレイヤー協会が認めた真のプレイヤーになるには3人と戦って勝たなければならないんだ。3人に勝たないとダメなんだ。さっきの対戦は正式な対戦とカウントしてもいい。確かにこの目で見たわけじゃないが、聞いただけで凄さは伝わってきた。相当レベルが高かったんだろう。聞くだけでわかるなんて。これくらいトップレベルの決闘者なら当たり前だ。つまり旅人はあと2人に勝てば正式なプレイヤーになれる。スクロースさんもさっき負けはしたけど落ち込まないでくれよ。君なら3人のプレイヤーに勝つのも難しくないはずだ。だがその前にジョインよ、初心者に贈るものを忘れてはならない。おっと危ない。リトルプリンス様に言われてなければ忘れるところだった。プレイヤーになる人はみんな
秘典の箱をもらえるんだ。お、さっきティマイオスが言ってた小説に出てきたやつだよね。スメールに住む主人公の少年が屋根裏で見つけたっていう。オイラも思い出したぞ。イニシエの決闘者の魂が宿った秘典の箱だよな。あれって実在するものだったのか？実は全ての七星召喚のボードが秘典の箱になっているんだ。デッキを整頓して保存できるし、周りにいる秘典の箱所持者を探知することもできる。あ、オイラ分かったぞ。お互いを探知できるのはきっと古の決闘者の魂が宿ってるからだろ。もしそうなら決闘で魂になった人がどれだけ必要なんだ。お互いを探知できるのはスメールの学者が作った装置のおかげさ。なるほど、ちょっとがっかり。それじゃあ早く秘典の箱を出してくれよ。秘典の箱はマーガレットが配布してる。マーガレットのところで受け取るがよい。なぜならリトルプリンス様も僕も七星召喚を是が非でも広めたいと思っている。ゆえに秘典の箱を僕たちに預けたらオーナーはすぐに亡くなってしまうと考えたんだ。オーナーのところで秘典の箱を受け取り、その探知機能を使って誰か一人に勝ったらまた戻ってきてくれ。でもそれじゃあ旅人さんも合計2回しか勝ってないことになるけど。正式なプレイヤーになるための最後の相手は我が招待しよう。それは必ず何時の実力にふさわしいプレイヤーでないとならぬからな。というわけで皆さん、七星召喚の対戦を楽しんでくれ。秘典の箱を受け取り、決闘に勝利して立派なプレイヤーになるがよい。リトルプリンス様は君に高い期待を寄せていらっしゃるみたいだ。秘典の箱、リトルプリンス様。もうまたお酒の注文って、あれ、あなたたちだったんだ。どう？七星召喚の対戦は順調？3回勝って正式なプレイヤーになる？ああ、確かにそんなルールあったっけ。でも、高レベルのプレイヤーを目指すより、シンプルに楽しんだ方がいいんじゃない？ふん、大人たちはいつも必要ないところにルールを作りたがるんだから。あら、リオナちゃんから七星召喚のルールはもう学んだのかしら？
わかった。秘典の箱を受け取りに来たんでしょ？秘典の箱は便利な道具だものね。これが秘典の箱なんだ。そう、スメールの学者たちが作ったボードよ。周りにこれを所持してる人がいたら探知できるわ。これを作った人はどうやら寂しがり屋さんみたいね。そうだな。いくら面白いゲームでも一緒に遊んでくれる人がいなきゃちょっと寂しいもんな。だからゲーマーたち、いやプレイヤーたちがキャッツテールに集まれるのは嬉しいことなの。それはついでよ。大事なのは同じ趣味を持った人が集まれる雰囲気の方だわ。はい、秘典の箱よ。これでプレイヤーを探してみて。私も相手を探しに行かなきゃ。後でまたキャッツテイルで集合しよう。ありがとう。私頑張るよ。
どうなさいましたか？ご用件は何でしょう？オイラたち、七星召喚の正式なプレイヤーになるために3人のプレイヤーに勝たなきゃいけなくってな。で、視点の箱がお前を見つけたんだ。なるほど。でも僕は今見張り中なので。こんな時に騎士団ガイドを持ち出すとは。仕方ありません。それでは七星召喚で決闘しましょう。行こうか。
面白いものを探しに行こう。こいつはどうだ？さっさと終わらせるぞ。まさか負けるとは。あなたたち本当に七星召喚の初心者ですか？こんなに今度時間があったらまたやりましょう。ただやはり見張りの仕事が終わってからにしていただけると。やった、これで2回勝利したぜ。早くキャッツテイルに戻ろう。でもリトルプリンスが招待した相手って一体誰だろうな。彼女にはプレイヤーの才能があると予想していたが、まさかこんなに早く酒場に戻ってくるとは。我が招待したプレイヤーに勝てば正式なプレイヤーになれる。どんな対戦になるか楽しみだ。リトルプリンス様はもちろん、僕も非常に楽しみだ。さあ、招待したプレイヤーはもう部屋で待ってる。相手が誰だろうとこいつは負けないぞ。そうだろう、旅人。よろしい。運命の晩星が勝利を宣誓したことで私の心も震えたわ。道徳殺せよ、決闘の心に縛られし囚人、なんとふさわしいのかしら。偉大なる勇気ある挑戦者よ、前へ出なさい。この皇女が謁見の間に入ることを許そう。さあ耳を傾けるがいい。歪んだ時計が鐘を響かせ、輝きを失った天候が遥か彼方へと去ってゆくわ。率直に申し上げますと、そこまで待っておりません。お嬢様、忍耐力を鍛える必要がありそうですね。あれ、この声は。
相手は待ちくたびれているようだ。早く行くがよい。と、リトルプリンス様はおっしゃっている。さあ、七星召喚の決闘を堪能するといい。召喚はその名の通り、この世の七星の名をもって勇者に栄光の冠を奪取するよう命じる至高の秘儀。一歩間違えれば未来永劫取り返しのつかなくなるような複雑な工程もあるわ。ゆえに慎重に取り組まなければならない。大元無神羅万象狂気断罪眼を持ち、三千世界と千万の戦場を遍歴したこの皇女ほど謁見の間にふさわしい人物はいないはずよ。そうなのか。はい、お嬢様は多くの方々が七星召喚をプレイするところを見てルールを熟知しております。初心者同士の決闘ならルールを熟知している人が相手を務めた方がいいでしょう。それもそうだな。そっか、そういえばリトルプリンスは実力にふさわしい相手って言ってたよな。つまりフィッシュルも七星召喚の初心者なわけだ。ふん、この皇女が一目見れば人が作りし法則の本質を見抜くことなどたやすいわ。ゆえに瞬きの間に聖雷の姿でこの秘密を隠した扉の前に立つことができた。お嬢様も2回勝利しています。あと一歩で正式なプレイヤーになれるのです。それじゃあこの対戦は旅人かフィッシュル、勝った方が正式なプレイヤーになれるってことか。いかにも。この皇女は運命の召喚に応じ、雄夜浄土よりこの地に降臨した。それなのに、あなたたちはまだその結果を疑うというの？なんとも愚か極まりないわね。お嬢様、大口を叩きすぎると、負けた時みっともないだけかと。負けたりしないわ。いかがかしら、異邦の旅人。運命の弦に触れ、幽水のレクイエムを奏でるこの断罪の皇女を敵に回す覚悟はできたかしら。それではお手並み拝見ね。行こうか。
おとなしく仕上がれ。面白いものを探しに行こう。これ。これ。これ。風邪ひくなよ。行こうか。ない。これは勝利を手にするためのちょっとした必要な犠牲よ。
どけ！用意はとっくにできてるぜ。想定内の。そんな。まずその雷を加えし口ばしで障害を一掃なさい。お嬢様、旅人を直接攻撃するのはどうかと。これ。お嬢様。近頃邪流の勝機を受けたせいで因果の糸が私の目に暗く映ったのかしら。旅人、これもあなたの計算のうちなの。見事な策略、素晴らしい対戦でした。おめでとう。これで3回勝ったし、晴れて正式なプレイヤーになれるね。やったぞ。あれ、そういえばスクロース、どうしてお前も酒場に戻ってきてるんだ。あ、うん、私も2回勝ったんだ。それで酒場に戻ってきたら、あなたたちが最後の決闘を行ってるって聞いて見に来たの。そっか、スクロースも2回勝てたんだな。よかったぜ。さすが旅人、宿命の晩成ね。あなたが優秀なプレイヤーであることを認めざるを得ないわ。下級の戦場を勝ち抜いた輝かしい栄誉を称えるため、私の化身をあなたに授けましょう。この化身を刺激し、運命のコロッセオで茨の道を切り開くことを許すわ。お嬢様はあなたたちにお嬢様のキャラカードをプレゼントすると言っています。キャラカードだ。気にしないで。素晴らしき決闘の勝者にはそれにふさわしい褒章が与えられるべきだもの。そうだ、フィッシュルさん、私もついさっき2回勝利したばかりの初心者プレイヤーなんだけど、決闘に誘ってもいいかな？
ええ、喜んで。七星召喚の秘儀で決闘しましょう。そうだ、ここに来るとき、リトルプリンスとジョインさんが、あなたが正式なプレイヤーになったら、渡すものがあるって言ってたよ。そんなカードあるわけないだろう。オイラたちが正式なプレイヤーになったから、きっと報酬がもらえるんだ。早く受け取りに行こうぜ。雷サイコロを3個消費し、我がしもべを召喚する。いでよ、永遠の眷属、オズバルド・ラフナビネス。お嬢様、私でしたらここに。だから、七星召喚のオズよ。なら私は、根源肖像論を使用して、大型風霊を召喚する。風以外の元素が付着した場合、ダメージがアップするから…なるほど。だがこの工場、そのような攻撃で動揺など…最終的に勝ったのは君か。僕の予測通りだな。おめでとう。これで君たちは協会が認定した正式なプレイヤーだ。ご苦労だった。今から正式プレイヤーについて説明しよう。正式プレイヤーになった後、最初に渡されるのがプレイヤーハンドブックだ。プレイヤーハンドブックには立派なプレイヤーになるための段取りが書いてある。必ず隅々まで確認してくれ。それからキャッツテイルで七星召喚の関連商品を購入する権利も解放された。これは正式プレイヤーとしての第一歩だ。また友達と対戦したいのなら、招待用の掲示板で招待状を送り、対戦したい相手を酒場に招待するといい。そう、カウンター席の横にあるあの掲示板だ。うまく活用することで友達と一緒に七星召喚をプレイできる。基本の説明は以上だ。もしわからないことがあったら聞きに来てくれ。うん、もちろんだ。ああ、すまない、翻訳するのを忘れてしまった。リトルプリンス様はこうおっしゃった。七星召喚を楽しんでくれと。
Thank you.
Yeah.